っていうのはどれぐらいの力があるのかっていうことをちょっとお話していきますと、僕もねこれよく分からずにずっとまあやってたんですが、複数の弁護士さんの解説を聞いてよく分かったんですが、法務局は政治家女子48ですね、政党助成金をもらう政党以外は法務局はそもそもないんですよ。これ判断しないんですよ。丸も×もないんです。ここなしなんです。ものすごい分かりやすいのは翼の党ですね。黒川君の翼の党、翼の党っていうのは法務局に行って登記くださいって言っても登記出ません。黒川敦彦代表で総務省には出してるんですよね。これは政治資金規正法っていうの6条に基づく届け出してるんですよ。でも法務局に届け出をしてもそんなのいちいち政治団体なんて3万件ぐらいあるので、これを届け出しても受けるのは今日本に10個しかないんですね。だから法務局は翼の党の代表者が黒川敦彦なのかどうかっていうことすら証明してくれないんです。で法務局はなぜこんなものがあるかっていうと、基本的には会社法とか、この株式会社の代表者が誰で、その株式会社の代表者の個人住所がどこでとか、あと抵当権がどれが入ってるか、どれが借り入れしてるかっていうようなことを証明してるだけなんです。会社の申請に基づいて、ね、経済的な取引をやりやすくするためにやってるだけなんですね。つまり法務局なんていうここの証明してる書類なんていうのはあまり関係なくて、実態の方がすごく大事なんですよね。ただ大津さんがここに書かれてるっていうのはまずいっていうのは分かりますと。そうすると仮処分も本訴も受けて何をするかって、つまりこの司法審査をやるっていうんです。実際斉藤君が党の運営をしているのか、どのように斉藤君が党の代表権を持っているのかについては裁判所は分からないわけですね。でこれについてこれから裁判所に説明をしていく、お互い説明をしていくってことになるわけです。法務局や総務省に対して出さなきゃいけないのは、規約は出すことは義務付けられてるんです、これ両方とも法律で。とすると大津さんが規約を無視して私が代表だということはできないんですね。これは大津さんもさすがにそれは否定してません。とすると大津さん側の言うですね、党首が全てのことを決定できるっていうような考え方が通るのか、例えばね、総会は党首が招集すると書いてあるわけですね。でもそれは党首しか招集できないかっていうと、そうではない、そういう考えも出てくるわけですね。で役員を辞めさせることがどういう手続きなのかっていうのも書かれてない。でもこの規約に定めのない事項は13条の1項で役員間で決定するってなってるんですね。まさにこの特別代理人立花隆っていうのも定められてなかったので、13条に基づいて役員会を開いて立花隆を選任したわけですね。その後念のために総会でも OK をもらったっていうことなんですね。これね、もうそんなの知らないよと、斉藤君か大津さんがそんな知らないよって、裁判所がもし本当にそんなこと思ってるんだったらこうしたらいいんですかってアドバイスは僕はしないと思います。もちろんねこれ、僕の方が絶対に勝つと、まあ、思ってますよ。これ相当難しい話なので、黒川君を信じてる人たちって多分頭悪い人たちが多いんで分からないと思います。これ立花裁判よく負けてるからほとんど勝ってないからとか、そういうことを多分言い出すと思うんですけど、もう内諾はもらって受理されてます。そうすると7月の10日前後にはそれぞれ呼び出しが来るんですよ。これ面白いのは斉藤君が原告席で私と大津さんは被告席に座るっていうね。つまり斉藤君の申し立てにより政治家女子48等に対して大津さんを代理人としてやってダメですよっていう判決をくださいってわけですね。これ3番は大津さんあなたはこの仕事をやっちゃいけませんよ、4番は政治家女子48さんあなたは大津さんにその仕事をさしていけませんよっていう決定をもらおうとしてるっていうことです。ちなみにこの裁判のポイントはここを決めてくれですからね。この実態がどっちかを決めないと、つまり党内で選ばれた人が斉藤君かどうかをまず裁判所に判断してもらわないと、いわゆる是正する違う状態になってるっていうことがわからないです。
この電解の決定書の時には5月の10日の丸山穂高副投手が頑張って集めてくれたですね、あの総会についてはもう触れることすらしてないんですね。でも今回は5月の10日の総会が有効だったかどうかっていうのが裁判所が判断するということになろうかと思います。でこれはまあ考えられるのは大須さんの反論は、私はその総会を認めてないとかそういうレベルだと思うんですよね。 それは本案で言ってくれってなると思います。本裁判の方で言ってくれと、今直ちにどちらかにしとかないと都合が悪いって斉藤さんは言ってる。つまり斉藤さんは今裁判が終わるまでに僕にしといてくれないと大津さんがこれいわゆるサインを作る恐れがあるんですね。だって大津さんが政治家女子48党の名前で借金こさえたらどうするんですかと、この2番の人に被害が出ますよねっていうことです。この4000万円貸してる人は4000万円と利息をもらう権利があるわけですよね。ところが必要以上に大津さんが借金をするとこの4000万円が元本割れしていくっていう恐れがあるわけですね。すでにこれ一回やってるんでね、千葉で知ってるわけですよ。前回大津さんが何言ったかっていうの、この先しばらく裁判の本裁判が決まるまでやっとかないとここに大津さんの名前が出てる以上は困るでしょって、この人も困るし党の職員だって大津さんが実態とは違うのに勝手に全然党の仕事じゃない人をね、第三者委員会の人集めてくるとか大津さんが別の人を採用してくるってなったらこれはもうたまったもんじゃないから、それを裁判所は止めてください、裁判所の権限によって止めてくださいということを今申し立ててるわけですね。被告同士で組んだわけです。前回は、今回どうなるかって被告は原告の味方です。大津さんの味方にはなりません。もちろんこの被告政治家女子48党は斉藤健一郎君の主張に対してオール認諾です。もう全て認諾です。だってこの政治家女子48との総会で斉藤君も立花孝志も選んでるわけです、役員会と総会でね。どうすると大津さん当然孤立するわけですが、大津さんがいくら言ってもそれは本案で言ったらどうですかと、大津さんには緊急なこういうことなかったでしょ前回と。4月27日ね、大津さん裁判所に行ってないんですよね。前回急ぎで何するんですかって言ったら、いや私選挙に出れないとか、それ以外何があるんですか、いやそれは選挙2人とも出れてるじゃない、他にある何があるんですかって何もないわけですよね。で今回大津さんは多分党の不正について追及する必要性があるとか言い出しかねないんですけど、いやそんな別にどっちが代表でもできるでしょ。僕はこれ隣に座ってこう言いますよ、大津さんツイッターとかで僕が憎いから代表を続けると、不正経理がなかったら私は代表を辞めるって言ってますよね。もうここ、まあ、大津さん出てこないと思いますけど、このような大津さんのような私利私欲のことを考えてる人がこういう人たちに迷惑をかける場合においては司法審査の対象としますって前回決定を出してるから、逆に本当に大津さん側の弁護士は何を言うんだろうなと。唯一衆議院選挙の名簿を出すってそういうとこかもしれません。総務省は大津さんになってるわけですよね。で現に4月の16日かな、衆議院補欠選挙行われましたね、千葉と和歌山と山口でね。代表者大津さんになってるわけです、総務省はね、法務局も。なのに斉藤健一郎代表者で受け付けてくれてるんですね。これすごいポイントです。あれは補欠選挙だから勝ったけど、実際の総選挙、解散総選挙行われたら大津さんの出してくる名簿と斉藤君が出してくる名簿が違った場合に総務省どうするんでしょうねってなるんです。これは総務省に申し訳ないけども、ここは形式審査しかしちゃいけませんってなってるので、斉藤君が出したらもうその時点で大津さんじゃなくて斉藤君にしなきゃいけないんですよ。過去に亀井静香さんという人が追い出されてます。亀井静香さんと娘の亀井明子さん、8人国会議員がある政党で、代表者の亀井さんと娘さんの2人を残りの6人が追い出したんです。総会開いて、議員総会開いて一晩のうちに追い出して、次の日の朝総務省に代表者は亀井静香から自見正三郎だったかな、自見さんに変えるっていう届け出を持ってたら総務省は即日受理してます。12年前ですかね。だから、まあ、総務省は今検討中ですけども、はっきり言って総務省はこの裁判所の司法審査を受けてからはっきりしたいと思いますね。
もう7月の10日前後にはこの3人が呼ばれる、あるいは代理人が呼ばれます。私はもちろん個人で行きますけどね、認諾するだけなんで僕は代理につけないですけど、ここはだから今村岡弁護士ですね。でここは高野さんっていうね、前回やった弁護士ではないと聞いてます。結構有名なね弁護先生ですね。逆にめちゃくちゃ有名でちゃんとした弁護士さんがついておられるようなので安心してます。その弁護士さんがそのまま大さんの事件を継続されるかどうか分かりませんが、もちろんね大さんもこれを無視するようなことを受け取らないとかなってくるとですね、もう決議裁判で、決まっちゃいますから、さすがにそれは受け取った方がいいと思います。長くなりましたが以上です。 NHK をぶっ壊